者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。これでも全盛期には程遠いか。の者の剣となれ。かの者に力を。
力を。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。かの者に風のごとき軽さを。レオンよ、今やお前を縛るものは何もない。今こそ自分に素直になるがよかろう。そうです。我々が力を合わせれば必ず未来は切り開けます。時間はかかるかもしれませんが、我々の思いは必ず実を結ぶはずです。レオン、私も手伝うから。レオン。皆で力を合わせれば理解による平和も難しくはないのかもしれぬが、私は自分一人だけで何をしようとしていたのだろうな。レオ、エルミン、私たちにこの帝国に力を貸してくれるか。ああ、もちろんだ。ねえ、エルウィン。これでこの大陸に平和が来るんだよね。いえ、これからが大変です。武力ではなく、理解による平和をもたらすのは非常に困難なことです。我々それじゃあ。ですが、無理というわけではありません。これだけ熱意を持った者が集まっているのです。時間はかかるでしょうが、必ず平和が訪れるでしょう。きっと平和は訪れます。いいえ、訪れなければなりません。これまでに平和を祈って死んでいった人たちのためにも、たとえどんなに時間がかかろうとも、平和な世界を作らなければならないの。そうだな。きっと平和になるさ。いや、俺たちが平和にしてみせる。これは、どうやら説得に成功したようですね。ジェシカ、ええ。